リモート収録でお送りしております。 CBC ラジオ朝霞アニメティックナイト、パーソナリティの朝霞です。ゲストコーナーその2、この時間はアニソンシンガーの葵エイルさんです。テレビアニメキルラキルやフェイトシリーズなどの主題歌でおなじみの葵エイルさんですが、前回去年の8月にソードアートオンラインのエンディングテーマをリリースした時以来2度目のコメント出演です。前回はね、ちょっとゲームについていろいろお話を伺いましたが、本当にゲーマーなんだなって思った、コメント聞いて私もね同じくゲーマーなので、もうマジでいつか一緒にゲームしたいね。デッドバイデイライトとかね、ホラーゲームいろいろ YouTube で配信されているのを見ているので、ちょっとノラで参加しようかなと思いつつね、いやいやいや、なんかご迷惑おかけしちゃうなとか思って見てるだけのね、見る線ではいるんですけど、本当に機会があったらマジで一緒にやりたいなと思ってます。今回もね、そんな私のゲーム魂が詰まった質問をしているので、早速ねエイルさんからのコメント聞いていきましょう。どうぞ。アニメティックナイトお聞きの皆さん、あさかちゃんこんばんは、葵エイルです。あさかちゃんお久しぶりです。いつもね、今回も本当にどうもありがとうございます。質問をあさかちゃんからいただいております。エイルさんこんばんは。エイルさんといえば4月にあのプロゲーミングチーム魚群に新加入されましたね。知っててくれてありがとうございます。おめでとうございます。これからさらにゲームをする機会が増えていくと思いますが、今ハマっているゲームは何ですか？私はエイペックスレジェンズです。ぜひ教えてください。ちょっとびっくりなんだけど、私もハマってるゲームはエイペックスレジェンズです。オクタンかブラッドハウンド使ってますよ。あさかちゃん何使ってるんですか？てか一緒にやろう。ちょっと私パソコンなんだけど、それでもよかったらぜひ一緒にやりましょう。はい、すごい楽しみにしてる。あさかちゃんとできるエペすごい楽しみにしています。よろしくお願いします。はい、そんな私葵エイルなんですけれども、6月16日にニューシングル鼓動をリリースしました。この曲はアニメバックアローのセカンドクールのオープニングテーマになっている曲です。信念をテーマにして歌詞を書かせていただきました。生きていく上で理不尽なことや、苦しいこと、辛いことなどなどいろんなことがあると思いますが、自分の力を信じて自分の力で前を向いて歩いていくということをテーマにしました。楽曲自体もアップテンポですごく元気のもらえるような楽曲になっていますので、ぜひ皆さんにたくさん聴いていただきたいなと思っております。そして9月22日の水曜日はツアーファイナルとなるんですが、愛知県芸術劇場でライブを行います。今回久しぶりのツアーという形になるんですけれども、もしお時間あったりとか行けるよという方がいましたら遊びに来てみてください。よろしくお願いします。その他の私葵エイルの最新情報は公式ホームページやオフィシャルツイッターなどをチェックしてください。本当にね、またアニメティックナイトに出させてもらえて嬉しくありがたく思っております。あさかちゃんとエペできることを夢見て頑張っていきたいと思いますので、多分あさかちゃんの方が100倍うまいと思う。私よりいろいろ教えてください。ということで、ここまでのお相手は葵エイルでした。したっけ、葵エイルさんありがとうございました。まさかのエペハマってる、なんか嬉しいやった、一緒にゲームできる。私も実はエイルさんと同じキャラクターを使っちゃってます。ごめんなさい。私もオクタン使ってるんですオクタンってものすごく強くって、今多分使用率ナンバーワンなんじゃないかな。興奮剤と呼ばれるね薬を使うとめちゃくちゃ速く走れんの。めっちゃ使い勝手いいんだよ。もう攻め込めるし逃げれるし、これってね戦う時に大事なんですよ。今だっていう時にね突っ込まないとね、ちょっと遅いと自分がね逆に襲われちゃったりするし、なんか倒すタイミングっていうのは本当なんか 0.1 秒でもずれてしまうとなかなかね全員倒すことができないんですよ。そんな時にこのねオクタンが持ってる技興奮剤を使えば、ちょっと自分が出遅れてもその 0.1 秒の差を埋めることができるんですよ。で、あ、やばい、ちょっと自分が遅かったと思ったらそのまま引き返すこともできるし、マジで使い勝手いいんです。だから初心者の方はオクタンおすすめです。でもね、エーペックスって同じねグループ内で同じキャラクター使えないんですよ。だから私か葵エイルさんが
どっちかがオクタンを使うのやめないと一緒にプレイをすることができないので、もし遊ぶことがあるのであればちょっとそこは要相談だなと思いました。本当に一緒にやりたいです。よろしくお願いします。それではリリース中のニューシングルをお聴きください。青いエールさんで鼓動。ものすっごくオープニングらしいサウンドもありつつ、エールさんの力強い覚悟、なんか自分に嘘はついていかないっていう魂を受け取りました。私も自分に嘘をつかず正直に朝からしく生きていくことを誓います。青いエールさんがリリース中のニューシングル鼓動を聴いてもらいました。朝かアニメティックナイト。